ヘクション、ヘイクション。おや、どうしたのじゃ？あ、レンゲちゃん。昨日からくしゃみが止まらなくって。それは大変じゃな。ヘイクション。見ているこっちも辛いのう。どれ、ちょっとおまじないをしてやろう。くさんめくさんめ。何それ？これは、お釈迦様のくしゃみを止めるために、弟子たちが唱えたおまじないの呪文じゃ。なんだかくしゃみと似ているね。くしゃみはくさんめが転じた、言葉じゃからの。え？そうなの？くさんめとは、長寿や健康を祈る呪文じゃったと言われておる。そうなんだ。そんなに由緒ある呪文なら、効果がある気がしてきたよ。病は気から、という言葉もあるしの。じゃが、体調を崩した際には休養が大切じゃ。暖かくして、今日はゆっくり休むのじゃぞ。はい、やった。布団でゴロゴロゲームしよっと。おっと、しっかり休むために、ゲーム機は預かっておくぞい。そんな画面の向こうのお主も、スマホを見てないで、ちゃんと休むのじゃぞ。